はい、皆さん、こんにちは。今日はですね、シャープ100記念すべきですね。まあ、100本目のご、動画ですね。まあ、100本目、100本以上なんですよね。なんか、号外とかもやってるんで、多分、去年から120本ぐらい動画を出してるような気がします。でもまあ、シャープ100ということで、今日はね、フリートーク的な感じで、ちょっといつものテーマとは違うような感じの話をします。まあ、減量の話ですね。以前ですね、僕は女子棒メソッドという岡田隆さんのですね、ボディービルダーの人の、本をね、ビブリオバトルで紹介したんですよ。で、ですね、今日は、それは減量始めた頃だったかな、女子棒メソッドを公開したのがね。いや、それから半年経って、実際まあ、減量がね、今ね、終わったんです。あと1日なんですよ。で、なんで、まあ、減量が終わった記念に、動画を撮っていきたいなと思っております。で、まあ、僕は減量増量っていう時に、いわゆるなんかこう、ダイエットしたいねみたいな、とにかく痩せたいねみたいなものとは違うっていうのは、女子棒メソッドでも話したんですけれども、僕の場合はですね、そのダイエットっていうのは、ただ体重を減らすっていうのはダイエットじゃなくて、そうじゃなくて、やっぱこう、いい体になっていくという。で、僕の場合は、まあ、当初の目的が、やっぱり体を作るっていうのは、体力をね、少しでも。自分はもうマイナスから始まってるので、一回病気をして、本当にこう、体重もね、20キロ近く落ちて、すごくですね、もう体力がおじいちゃんみたいな体力しかなくなって、それで、まあ、子供が生まれて、長女がね、生まれた時、来週僕ね、次女が生まれるんですけども、長女が生まれた時に、僕40歳だったんで、もう体力がね、子育ては勝負ですし、で、また僕はこんなね、まあ、不安定と言いますかですね、まあ、明日どうなるかわからない仕事をしているわけなんで、それもまた体力が勝負なんで、病気をしても面倒見てくれるような、そういう保証というのは僕にはないので、やっぱりフリーランスとか、会社を経営している方っていうのはやっぱ体力に、人一倍気を使うっていうのはなんかわかる気がするんですよね。で、まあ僕の場合ももうすべての、やっぱりこう自分の、まあなんだろう、富を生み出す力って言ったらあれだけれども、なんだろうな、こう自分の仕事を生み出す、自分を支えてくれる、ものっていうのはもちろん神なんだけれども、それは神なんですよ。だけど、自分のその、なんだろうな、この仕事を生み出しているのは、その背後にいるのは神であり、でも、やっぱり筋肉というか、そして体、そして体力っていうのが、僕は最後の最後のボトルネックだなっていうのを、やっぱ病気をしてすごく感じたんですよね。お金が、じゃあ、あっても、人脈があっても、才能があってもですね、仕事のチャンスがあってもですね、最後の最後に体力がなければ何もできないんだなっていうことを僕は病気になって、すごく、骨身にしてみて感じたんですよね。で、それで僕は、まあ、子供が生まれたのを機に、ボディメイクという、少しでも筋肉を増やしていって、体を整えていくことによって、やっぱりこう、その体力を底上げしていく。それによって、よりたくさんの、こう、奉仕ができ、またよりたくさん、子供、子育てのサポートができ、よりたくさん、こう、家族にも奉仕することができるという。それをね、僕が狙ってるんで。でね、まあこれは僕は実は御言葉、その神様の言葉の実践だとも思っていて、あなた方の体は主の宮なんですっていう、その言葉を引いてね、よくね、タバコを吸ってはいけないっていうことだけを解釈するという人いるんだけど、それはもう完全に間違いで、全く間違いですよね。だって主の宮を管理するっていうんだから、タバコ吸わなきゃいいっていうわけじゃなくて、我々の体を神様から預かったものとして、この何十年か。80年かもしれません。90年かもしれません。70年かもしれません。で、自分の人生の続く限り、この体って借り物なんで。だから神様から、じゃあ、例えばね、人から皆さんね、車を借りるときに、借りるじゃないですか。で、満タン、ガソリン満タンにして、洗車をして返すじゃないですか。良心的な人だったら。で、汚さないじゃないですか。シートがボロボロボロにしないじゃないですか。で、無茶苦茶な運転しないじゃないですか。で、返すじゃないですか。ね、自分のその借りた相手が自分の大切な人であればあるほどそうなわけですよね。で、僕の場合もこの体っていうのは神様からレンタルしてるものなんで、やっぱりですね、この何十年間の間ボロボロにして、返すんではなくて、やっぱりよくメンテナンスをして、最大のパフォーマンスを発揮して、そしてまあお返ししたいなと思うんで、僕のボディメイクっていうのはそんなものなんですね。
で、そのボディメイクっていう時に、僕はあの、以前のその、女子棒メソッドの動画でも言ったんですけれども、ただ、体重をガリガリ痩せていくっていうのは、ボディメイクとしてはダメで、主の宮の管理としても僕はダメだと思います。体力なくなっていくんでね。やっぱりですね、体力を増やしていくっていうのは、やっぱり、その、筋肉量を増やしていく。で、僕は筋トレをしてね、今2年ぐらいになるんですけども、増やしていきまして、そして、それをやり、その増やすだけだと、増やす、こう万年増量期が続くとね、人間どういう体になっていくかというと、だんだんお相撲さんに近づいていくんですね。で、有名な話で、お相撲さんと、プロレスラーね、まあ、今のプロレスラーはシュッとしてますけど、例えばじゃあ、橋本真也とか、長州力とかの現役時代を想像してください。ね。で、プロレスラー、そしてお相撲さんいますね。で、こっちにボディービルダーがいるわけですよ。で、実はこの3人って筋肉の量は大体同じなんですね。何が違うかというと脂肪の量が違うんですね。で、どんどん増量期ずっとやっていくとお相撲さんに近づいていきます。だからものすごい、ジムとかでもいるんですけども、もう、むちゃ、でかいはでかいけど、俺それじゃないっすっていう感じわかります？でかい、もう冷蔵庫みたいなさ。いや、だからそれを本人がすごくかっこいいと思ってて、これになりたいんだ俺は。もう なんだったら相撲さんになりたい。その人はいいですよ。だけど僕みたいな人は実用的に考えた時にそうなっていくと、やっぱりその脂肪が多いことによるデメリットっていうのも血管も傷ついていくしね。やっぱ成人病のリスクも高まるし。だからその増量期っていうのをやらないと筋肉はやっぱ増えないんだけど、それだけをやり続けると、そうなっちゃうんで。病気のリスクがより増えちゃうんで。なんでどっかで減量期をやるっていうんで、僕はまあ最初の筋トレ始めて最初の1年ぐらいは、増量だけをしてたんですけども、そこから、相当ね、脂肪も増えてきたんで、脂肪減らさなきゃいけないということで、減量期に切り替えた時に、女子棒メソッドという本を紹介した。それからですね、半年ぐらい経って、ついに僕は減量が終わりましたので、減量が終わったよという報告を兼ねて、その減量メソッドというかですね、僕の減量について、語っていきたいと思います。まずね、結果から言いますと僕はね、2019年の8月ですね、減量始めた時に、体重82キロありました。これは僕の、人生で最大の体重でした。で、それはもう、取りも直さず、65から筋トレ始めたですね。65kg から筋トレ始めて、1年半ぐらいで82キロまで上げたんですよ。それはやっぱ筋肉を増やしたかったから。で、今、2020年の1月、今ですけども、今、67キロです。大体僕の体重。なんで、マイナス15キロなんですね。はい。体重はマイナス15キロ減りました。次、体脂肪率です。で、ただただ痩せればいい人はここだけを見るんですけど、ここだけ見てるっていうのはまだボディメイクとしては実は、まあまあ甘いというかですね、あれで。で、体脂肪率ですね。体脂肪率当時僕 25.7% だったんです。で、成人男性の、体脂肪率の平均が、大体、平均というか、標準値っていうのが10から20と言われてるんで、僕はその20を余裕で超えてたんで、相当体脂肪率高かったんですけども、今 15.1kg まで、1% まで下がって、つまり体脂肪率で 10.6% 下がりました。で、ウエストですね。ウエストが94あったんですね、当時ね。これが77まで下がりました。で、マイナス17センチですね、これね。もうこの数値だけ見たらもうライズアップですわ。だけど、これね、ライズアップと実は違ってて、ライズアップってあれ2ヶ月とか3ヶ月でやるじゃないですか。だから、あれの変化っていうのは、基本的にその人間の代謝の仕組みから考えても、体脂肪ですね。脂肪が2ヶ月から3ヶ月で20キロも減るってことは、代謝から考えてありえないんですね。だから、あれの、あの変化、ちょっとね、嘘が入ってて、水分量の変化とかですね、そういったことも入ってるんで、もちろん方向性としては同じなんだけど、あんな短期間に実はできるもんではなくて、やっぱり僕も7ヶ月かけてこれをやってきたんですね。で、実はね、これがよく、まあ、ウエスト体脂肪率体重っていうのは、まあ、誰しもが、まあ、大体注目するね、数字なんですよ。で、これはジムの、にある、インボディという、機械があって、これは家庭用の体脂肪計よりもさらに正確だと言われている。それでも体脂肪率っていうのはそこまで、まあ、あくまで目安だよというのは言われてるんですけども。それはまあ、やっぱ限界があるんですよね。だけども、家庭用のよりは全然正確で、なんで、そのインボディ、ジムで、僕は、大体毎週最近は測ってるんですよね。それでこう数値を追っていってるんですけども、それで、
そんな感じでね、体重は順調に下がってきてます。で、ちなみにね、僕はあのね、この体重管理のね、アプリがあってね、シンプル体重計だったかな、っていう、アプリをタブレットに入れてます。で、これでね、あの、目標値を決めて、こうやって皆さん見えますかね、これね。こんな感じで、はい。ちょっと光っちゃってる。はい。こんな感じでね、あのね、つけていくんですよ。毎日体重、まあ、こっち体脂肪なんですけど、毎日ね、体重をね、ここで入れていくだけ。で、目標値として設定すると、こういう感じで減っていきますよ。今あなたはその値からずれてるでしょうか、ずれてないでしょうかっていうのを見ながら、記録していくアプリ。これ結構そのモチベーションにもいいんで、割とおすすめです。多分、Apple、iPhone の人も、あると思います。まあ、この手のアプリいっぱいあるんで、終了ね。これは1年間でこんだけ、こんな感じ。6ヶ月にするとこんな感じ、みたいな。で、3ヶ月だと、こんな感じ、みたいな。これ減り方がね、如実にわかるんですよ。これ非常に、おすすめでございます。で、こんな感じで下がったんですよ。でもね、これね、インボディの値で、僕はね、注目、多くの人はこのウエストとかね、ウエストは結構大事です。で、なんでかというと、そのウエストって結構アナログな指標で毎日測ってる人って少ないんですけれども、実はね、ウエストの値こそが、その、体脂肪ですね、体脂肪の量。これと、一番相関関係としては高いっていうのがあって、なんで、体重が 2キロ減った、3キロ減ったって言って、喜んだり、悲しんだりするっていうよりも、僕はウエストが減ったことの方が、僕は結構重視しました。で、あの、100均で買ってきた、あの、メジャーで、毎日、毎朝、あの、同じ時間に測るっていうのが大事なんで、毎朝買って、やっていきました。で、でね、大事なのは、その、あのね、結構、なんだろう、普通の人というか、あの、多くの人がそこまで注目しない、指標があって、それを僕はね、今日は解説していきたいと思うんですけど、まずね、体脂肪量。これすっごい大事です。で、このウエストの値と体脂肪量っていうのはすごく相関関係があります。で、その、量にもあるんですけども、あの、体脂肪1キロがウエスト1センチとかっていう人もいるんです。だけど、これ見てもらえばわかるけどに、僕は体脂肪だと、10キロかな、あ、 11.2 キロか。マイナス 11.、 ごめんなさい。マイナス 11.2 キロか。2キロ減ってるんですね。体脂肪だとマイナス 11.2 キロ減ってるんだけど、ウエストは17減ってるんで、必ずしも、ウエスト、体脂肪1キロが、ウエスト1センチっていうのに合致してるわけじゃないんですよ。だけど、ある時期には実際、パラレルで減っていくっていうのがあるんで、ウエストが減ってるってことは確実に体脂肪量減ってるなっていうのがわかります。で、体脂肪量が僕は 21.4 キロあったのが、7ヶ月で 10.2 キロまで減って、つまり 11.2 キロ体脂肪を燃やしたというのが僕の結果です。実はここがめっちゃくちゃ大事です。この体脂肪の量がどれだけ減ったかっていう、ここだけを見ててもいいぐらい。ここが大事になります。で、体脂肪量に関しては、その、インボディで出ますね。で、もう一個大事なのは、女子脂肪体重。これもすっごい大事な指標です。これはね、むしろ、これが実は、体力を生み出すものと考えてもいいぐらい。だから、これをどれだけ増やすか。そして、減量中はこれをどれだけ減らさないか。これがすごい大事です。で、女子脂肪体重っていうのは、つまり自分の体重から体脂肪を引いた値ってことですね。で、これが 57.2 まで、減ってるんですよ、これ。実は僕はね、1キロも本当は減りたくない。だけども、どうしても減量はすると減っちゃいます。これが 4.6 キロも減ってます。女子脂肪体重。これをまた増量期で増やしていかないといけないですね。で、筋肉量。これもですね、女子脂肪メソッドで言ったように、やっぱりね、減量するとどうしても減ります。これは、減量中の筋トレっていうのは筋肉を増やすためにやるんじゃなくて、筋肉を減らさないためにやるんですよ。で、僕はどれぐらいで踏みとどまったかというと、マイナス 2.6 キロ。これで踏みとどまってるんで、割と、まあ、自分で言うのもなんだけど、優秀なんですよね。あの、もっと減ってもおかしくない。なぜなら脂肪がね、11.2 キロも減ってるんだから。まあ、筋肉がもっと減っても全然おかしくないんだけど、まあ、これにとどめれたっていうのは、まあ、筋トレをまあ、結構頑張ったからかなと。で、こっからすごい大事なことを言います。それは、あらゆるダイエットに言えるんですけども、これを知ってるか知ってないかで、ダイエットが、まあ、なんだろうな、
一過性のものになるか、リバウンドするか、あるいは気まぐれな取り組みになるか、本当に結果を得られるかの違いになると言ってもいいのが、これを知ってるかどうかです。これはもういつも、なんだろう、何百回でも多分ね、言いますし、また、あらゆるダイエット動画に出てるんですけど、脂肪 1kg っていうのは 7200kcal なんですよ。ね。これが一番大事です。で、脂肪っていうのはすごいカロリーを溜め込むんですよ。で、脂肪1キロは7200kcal なので、こう考えるとね、1日で人間の脂肪が1キロ減るっていうのは物理的にありえないというのがわかります。なぜなら、熱力学第二法則ですね。熱量保存の法則というの、エネルギー保存の法則っていうのがあって、それに反しちゃうから。なぜなら、人間の基礎代謝っていうのは基本的に成人男性で、1600ぐらいかな。で、活動量を加えても多い人、めっちゃくちゃ多い人でも、3000です。3000キロカロリーです。多分その、スポーツ選手とかでも、1日に消費できるカロリー数は3000キロカロリーなんですよ。で、そのスポーツ選手がもう1日、例えばもうすげえ、ま、もう、もう、試合に出ましたと。それでも多分4000とかなんですね。ってことはですよ、ね、1日に、脂肪1キロ燃やすのには7200キロカロリーマイナスにしないといけないんだから。この人が4000キロカロリー摂取した人が断食して初めて7200の4で割るんで、つまり、だいたい600グラムぐらいの脂肪が燃えるかもねという話になります。で、僕なんかだとこれが、これはね、女子肪体重ですね。ここから割り出すんですけども、僕なんかだと、1日の、活動を加えた代謝量っていうのは2300キロカロリーなんですね。はい。ここから僕はどうやって体重を減らしていくかっていうのを考えるべきなんです。考えるんですよ。で、どう考えるかというと、僕が例えばね、脂肪を1ヶ月に1ヶ月に2キロね、脂肪を燃やしたいなって思った時に、1ヶ月に、2キロってことは、14,400 キロカロリーのマイナスにしないといけないです。エネルギー収支を。ってことは、これを30で割りますと、どれぐらいになるかというと、大体ですね、1日、マイナス、30で、これを30で割るね。14,400 割る30ですわ。これ僕、そろばんしてなかったんでできないんですけど。でもね、大体ね、400キロカロリーかな、概算で。400から500キロカロリー。これね、毎日400から500キロカロリーするんです。ってことは、1日にとっていいカロリーは、1700から1800キロカロリーと。これを毎日毎日続けていくと、ちゃんと計算通り、毎月2キロずつ脂肪が減っていきます。そしてこの7ヶ月で僕はそれを実証しました。実際に本当に計算通りになりました。で、この基本を抑えないダイエットは全てインチキだと考えていただいて間違いありません。基本的にこれが、このエネルギー保存の法則以外のダイエットってないんですよ。で、いろいろあるじゃないですか。ローカーボダイエットとかですね。なんとかダイエットってもう星の数ほどあるんですけども、すべてのダイエットは低カロリーダイエットです。低カロリーダイエットじゃないダイエットはありません。なぜならダイエット、つまり脂肪を燃やすということと低カロリーである。つまり、摂取カロリーが消費カロリーを下回るんですね。はい。消費カロリーを下回る摂取カロリーを続けていくこと以外で脂肪が減っていくっていうのは、物理学的にありえません。なので、これを言わないダイエットは全てインチキだと考えていただいて間違いないです。で、僕の場合は、まあ、毎日が平均が1700から1800になるように食べ続けるんですね。で、これはまあ初期と中期と後期で、まあ食事は変えていくんですけど、結構まあ、なんかどうやって、結構ね、僕の場合は割と毎日同じものを食べるっていうのができちゃうんですよね。割とね、美味しいんですよ。です。もうね、後半なんて、で、結構ね、前期と中期はね、
ほとんど胸肉のお世話になりました。胸肉を2キロ、880円とかで売ってるんですね。業務用スーパーというところで。で、そこで買ってきてですね、まず、皮を剥ぎます。で、皮は、もったいないんだけど、最初捨ててたんですけど、もったいないなと思って、この鶏皮を刻んで、玉ねぎと、甘辛く炒めて、で、丼に乗せて、その上に卵黄を乗せる、鶏皮丼というね、僕は料理を発明したんです。で、それは、妻がめちゃくちゃうまいって言うんで、妻がそれを食べて、僕は一枚も食べないです、鶏皮は。この原理宇宙はね。なんで、その、とにかくその、皮を剥いだ、この胸肉を、まあ、茹でて、スライスして、まあ、塩とかかけて食うんですけど、それが結構3、4ヶ月続いたかな。グラム数測ってね、このカロリーになるようにね。で、まあ、プロテインドリンクとかのお世話にもなりながら、やるんですけど。で、その期間僕は毎回、何回食べても鶏胸肉、うまいなって思うんですよ。で、ボディービルダーとかまで俺極端なことやってないからだけかもしれないけど、結構ね、ボディメイクする人の中にはもう胸肉見たくないみたいな人もいて、もう、あれはまずいからとかっていう人いるんですけど、僕はね、結構ね、同じものを食べ続けても、いくら食べてもまずくなんないという、すごい才能があるんですよね。なので、できちゃうっていうね。で、後半はもうね、サバ缶です。僕はもうサバ缶を、これも業務用スーパーで、190g 結構割とデカめの缶、1個78円っていうのがあって、で、味噌味、醤油味、水煮。まあ、水煮が一番カロリーが低いんですけども、これをもう、がっつり、10個ぐらい一気に買ってきて、で、初期は1食1個、1缶、プラスキャベツ。で、後期は、一食半分、100グラム、みたいな感じで食べてました。だからもうサバ缶もどんだけ食ったかわかんないけど、未だにサバ缶全然うまいなと思うんで、すげえ才能があるなと思います。で、そうやって食べていくと、だいたいね、1日1500キロカロリーぐらいになるんですよね。これより少ないんですけど、これ少ないのはポイントがあって、やっぱね、ダイエットって精神力の問題になってくるというか、その、心の戦いになってくるんで、最後はね。なんで、そのマネジメントも大事になってくるんですよね。で、そのためにやっぱ僕はチートデーっていうのを、やっぱり、設けます。で、設けなくても、やっぱりこう、年末年始で、家族で集まったりとか、あとその、時々、ちょっと友人同士で集まってなんかバーベキューしようや、みたいな時に僕は、がっつり食べます。その時はもう、減量期であろうが、ちゃんと食べます。人より食べます。それは、やっぱりなんか、そこをね、なんか、そこで、いや、僕はサバ缶でとかって言ってたら、なんか本末転倒なのかなと。まあ、僕がもしね、ボディービルという大会に出ることでお金を稼いでいるような、人なら、それもありかもしれませんが、僕の場合は、生活のためにボディメイクしてるんだって、ボディメイクのために生活してるのではないので、なので、やっぱりこう、人と、こう、社交性を広げるというか、深めるというか、友情を温めるようなための食事というのは大切なツールなんで、そこを削ってまでボディメイクするというのは本末転倒もいいところなんで。なんで僕はその時は食べます。そうするとね、どうしても、ここギリギリで毎日やってると、それがポンって、その日は3000キロカロリーとか取るんで、そうするとね、どうしても平均としてはこれを上回ってきちゃうんで、減量のペースってのはすごく遅くなっちゃうんですよね。なので、平日にはすごくですね、もう抑えめにします。少ない時は1300キロカロリーとかですね、そんな感じでやっていくんですね。で、そうすることでチートデイを入れても、ちゃんと平均としてはこれぐらいに抑えられて、ちゃんと、毎月、2キロぐらい、体脂肪。これが減っていく、燃えていく、そういった形でですね、僕は7ヶ月、まあ、ダイエット、減量をやってきました。で、その結果、まあ、11.2 キロ、体脂肪を燃やすことに成功したので、これは、つまりカロリーで言うと、11.2 キロ ×7200 キロカロリーなんで、まあ、どんぐらいになるんだ、これ。8万キロカロリーから9万キロカロリーぐらいですかね。なんで、これを、この日数で割ったのが僕の、だからマイナス、1日ベースのカロリーのマイナスになると。そういった形で僕は、減量をしてきました。で、まあまあ、最初に言ったことと同じだけども、これは僕にとっての、その、肉体という、神の宮なんですよ。神様からお借りしたものを、まあ、メンテナンスするという意味では。僕にとってはまあ街道建築みたいなもんですわ。神の宮なんでね、精霊が住まわれるところを整えてるんでね。
で、まあ僕の場合は今減量して、で、今度また増量にしていこうという、そういう、ところにいるわけでございます。はい。というわけでね、まあまあ、そんな感じで、減量してきました。でね、あとね、結構コツいろいろあるんですけど、減量ね、結構ね、さっき言った、その毎日を減らしといて、時々、チート入れるっていうのも一つのテクニックなんだけども、他にもいっぱいテクニックがあって、結構ね、大事なのって、間食をすることってすごい大事なんですね。で、ダイエットっていうとね、すぐね、間食をしないっていうのが、すぐ出てきがちなんですけど、それは実は、失敗への近道で、ちゃんと間食した方がいいんですね。で、その間食で工夫するんですよ。で、なんでかっていうと、その間食しないとどうなるかっていうと、その、物を口に入れない時間までね、がね、5、6時間とか続いてくると、人間もすごいね、欲がね、こう空腹ホルモンが出て、インシュリンみたいのが、こう、膵臓からですね、ホルモン、空腹だぞっていう、もうホルモンがすげえ出て、空腹なんだっていうことを細胞が感じ始めちゃいます。そうすると、ドカ食いの原因になります。なんで、ちゃんとね、空腹じゃない状態を保たなきゃいけないんで。そうすると僕の場合は、その、サバ缶半分の昼ご飯とサバ缶半分の夜ご飯、まあ、キャベツとブロッコリーも入れるんですけど、この間、何も食べないと、多分夜ご飯でなんかやっちゃうんですよ。これもちょっと冷蔵庫にあるしとかって食っちゃいがちなんですけども。それをしないために間食を入れます。1回か2回入れます。で、その時に、カロリーの高いものを食べたら台無しなんです。ポテチとかも一番ダメだし。じゃあ何食べるのっていうと、いろんなですね、今ね、本当に素晴らしいんですけども、たくさんね、そういうね、低カロリーの間食になるようなものがコンビニにも売ってますし、スーパーにも売ってます。で、そういうものをね、利用してください。で、僕が結構利用したのは、例えばね、ちくわとかいいですか。高タンパクで、低カロリー。なんで。あとね、ゆで卵もいいですし。あとですね、まあ、コンビニとか、スーパー系で言いますと、僕は結構、ところてんのお世話になりましたね。ところてん、あれ一個、もう、丼一杯とかね、その、茶碗一杯ぐらい、やって。で、からしがあれ、うまいんですよね。で、ちょっとごまかけて。で、あれで、20カロリーないぐらいなんで、20キロカロリーないぐらいなんで、なんで、ところてんのお世話にもなりましたし。あとはですね、ゼロカロリーゼリーっていうのが売ってまして、それも結構いいです。結構豆腐1丁分ぐらいあるゼリーなんですけど、それでカロリーゼロなんで、でそれ食べてなんかごまかすとかね。あとはまあ、ゼロコーラにもお世話になりましたし、あとですね、アイスボックスっていうね、森永かなんかが出してるね、アイス、氷、カチ割り氷的なアイスがあるんですよ。あれもね、なんかね、いいですよ。なんかこう口寂しい時にあれを食べてると、なんかこう偽の満腹感で場をつなげるっていうか、あれも確か20キロカロリーないぐらいじゃないかな。あとですね、糖質ゼロ麺っていうのがどんなスーパーにも今は売ってますから、あれも20キロカロリーぐらいですわ。だから糖質ゼロ麺を水で洗って、で、わさびと麺つゆで食べるみたいな。で、それでもうカロリーほとんどないけど、ごまかせますから。あと、もずく系とかですね、メカブ系ですね。ああいったものもいいですし。まあ、そういうので、とにかくですね、間食をたくさんした方が実は、精神、結局ね、精神が崩壊しちゃダメなんで。我慢みたいなところで頑張ると崩壊するじゃないですか。で、その、いかに我慢をせずに、なんていうか、本当は我慢をするかっていうか。実はね、これって仕事とか、いろんなことに、言えることだと思うんですよね。ね、我慢で勝負しようとする人ほど我慢できないんですよね。まあ、タバコ、禁煙とか、お酒とかね、もうそうですけど、意志の力で酒飲まんのやって言ってる人ほど飲んじゃったりするんですよね。そうじゃなくてですね、いかに我慢せずに、その我慢力をマネジメントするかというか、そういうね、工夫で乗り切るっていうのが僕はすごく減量っていうのは大事なんじゃないかなと、まあ、7ヶ月やってすごく思いましたという、話でございます。ここから僕は増量に移っていきたいと思います。で、まあ、今回の増量は、一つ反省があって、やっぱね、このさすがに体脂肪量 21.4、そして体脂肪率 25.7、これ、そしてウエスト94、これはもう増やしすぎです。なんかね、もう減量途中から、もう、やりすぎたなと、増量をやりすぎたなっていうのは気づいてたんですけど、やりすぎたんだなっていうのをすごく思ったんで、なんで、増量やりすぎると、
やっぱり減量がきつくなっちゃうっていうのはすごい骨身に染みたんで、次の増量期はちょっとね、なんていうかアップのペースを緩やかにすることで、なるべく増やし、体重はもちろん増えますよ。80までは増やさないですけども、70後半ぐらいまではいくんじゃないかな、やっぱり今回も。で、それに対して、なるべくここは、ね、なるべくここは抑えつつですわ。はい。体脂肪量は抑えつつ、筋肉量をどれだけ増やせるか。やっぱり筋肉量はやっぱがっつり増やして、この体脂肪量はちょっとだけ増やすと。これを理想として僕は増量をやっていきたいなと思っているわけであります。はい。そんなわけで、今日はですね、まあ、僕のクリスチャン的な実践なんですね。僕、もうこれ結構ね、みんな冗談だと思ってると思うんですけど、もうかなり皆さんが思う5倍ぐらい真面目にやってます。本当に。本当に。で、人に仕えるとかね、キリスト教的な実践も筋肉から僕は来ると思ってるんで。もちろん神様が来るでしょ、最終的に。で、その霊っていうのも大事だし。だけど、肉体と霊って繋がってるんだよね。で、やっぱり僕は、体の管理っていうのは霊的な行いだと、やっぱ思ってるし、聖書はそう言ってると思ってるんで。僕にとっては結構真剣な、主の宮を管理する。そしてこの管理された肉体を、清い生きた備え物として神様に捧げて、神様の御用のために用いていただくという、そういうですね、僕はボディメイクをね、これからも続けていきたいと思いますので、まあこれを見てる人の中にボディメイク自分もやってるよという人がいたらですね、まあぜひメッセージなりですね、応援なりね、フィードバックなりね、していただけたら、また何らかの皆さんのモチベーションにつながったら、あるいは何かのヒントになれば嬉しいなと思って、今日は私の減量メソッドを、お送りしました。というわけで、最後までご覧くださりありがとうございました。それでは次回の音源および、動画でお会いしましょう。さようなら。